発売開始以来初めての値上げです。ローソンは人気商品の唐揚げくんを5月末に 10% 値上げすると発表しました。原材料価格の高騰や輸送コストの上昇が原因で、定番の唐揚げくんレギュラーは216円から238円になります。ローソンが唐揚げくんを値上げするのは36年前の発売開始以来初めてです。